海外の選手だったら、うん、僕オランダディフェンロンとか、うん、ファンダイクとの試合でして、試合して確実抜いたなってところから、まだファンダイクそれ若かったんですよ。そうだよね、若くて、プロ人間かも確かに、あいつめちゃくちゃいいなっていう話になって、試合終わったら、うんうんうん、したら、セナもトップトップなってリバプールね。そっか、だから俺は本当にもうその時から知ってるんで、こいつは絶対すごいって嬉しいって言ったら、なんか今活躍してるのがね、目当たってたなって、もうとんでもなかった。その時からやっぱり早いし、やっぱ早いんだ、強いし、うん、うまいし、うん、もうこんなやついたら、うん、大変だぞと思ったらトップトップだって話しました。あいつめちゃくちゃ良くないみたいな、うん、ね、トップトップ今ね、世界のもうナンバーワン、呼び声高いですね。どうだったかな、嬉しいです。